一方、球場前の五面那覇里線には阪神タイガース応援列車が、38年ぶりの日本一を記念した初めての撮影会です。リーグ優勝の後から応援列車の運行スケジュールについての問い合わせが増えたことから、土佐くろしお鉄道が企画しました。日本一となってこの2代目の阪神電車、最高ですね。そのために来ました。かっこいいです。まあ、できたら日本一やってほしいです。県の内外から集結したトラファンたちは、黄色に黒の縦縞が入ったラッピング電車を写真に収めていました。